一斉のせいさん。わーい、当たった。この場合は当てた人が罰ゲームするんだよ。はい、次。うちんちの猫、なんでパパのおなら嗅いだら鼻もぐのか分かった。もしかして、臭かった？にゃーんって、猫のものまね。ああ、そうなんだ。今の、にゃー以外の猫の別の動作だ